よろしくお願いします。こんにちは。お願いします。こんにちは。あ、お父さんもいるんですね。そうなんです。嬉しい。1位になれなかったので今回は滝行しました。なぜ滝に？総選挙で1位になれなかったから。そんなに1位が好きか？ソフトバンクの人に言われたくないわ。そりゃそうだ。ソフトバンクの満足度も1位だ。1位が好きなの。1位だけが人生じゃない。スマホ満足度1位ソフトバンク。ファンの皆さんね、はい、心待ちにというか、はい、ちょっと心配してね、待っていらっしゃったかもしれませんけれども、はい、きっとね、指原さんならしっかりと公約実現してくれるだろうと皆さん期待されてたんじゃないでしょうかね。そうですね、たくさんも握手会などでツイッターとか直接だったりとか、はい、もうとにかく早くやった方がいいと体が心配で皆さん心配してくれてたんですけど、はい、今回ソフトバンクさんのサポートで滝行の場所とか選んでくださって、はい、達成することができました。感謝です、はい。この水の勢いってどうなんですか、実際には。いや、思ってたより本当すごくて、うん、はい、なんか私普段ちょっとヘラヘラしてるので、ちょ笑っちゃうかなと思ったんですけど、全然笑えない、息ができなくて、で喋れなくて、すごく大変だったので、うん、今回改めて滝行の危険さを学んだので、はい、良い子には絶対真似しないでほしいですね。なんか滝に打たれてる間は本当に余計なこと考えられなくて、うん、もう本当に無心でいたんですけど、うん、でもやっぱり滝行で心を現れて精神統一できたような感じがしましたね。はい、後ろに出てまいります。 お父さんお気をつけくださいね。はい、さあそれではご覧いただきましょう。こちらです。お、じゃあ靴玉だ。はい、光輝いております。すごい。なんと指原さんのためだけにこの靴玉を作りました。お願いします。いきます。わあ、すごい。祝滝行達成おめでとうということでございます。嬉しい、ありがとうございます。ありがとうございます。また1位を獲得するために何かこう努力されていること、これからしていきたいことありますか？ソフトバンクさんの努力とはまた違うんですけど、最近私太ったってすごいよく言われて、はい、ダイエットをしなきゃと思って、キックボクシングを今やって抜けますよね。すごいですね。またさらに気合が入りそうな。そうなんですよ。キックボクシング多い。でもまだ何回かしかやったことないんですけど、やってるので、はい、その辺はやっぱダイエットとかは気をつけてますね。意気込みをね、改めてお願いいたします。はい。今回ですね、ソフトバンクさんのおかげでこうやって滝行をすることができて、1位への気持ちがさらに強まりました。ソフトバンクさんを見習って私も、1位を目指して1位に執着して頑張りたいと思います。ファンの皆さんと一緒に進みたいと思います。よろしくお願いします。どうぞ。はい、店長の皆様、査定お願いします。すいません、さあ皆様よろしいでしょうか？指原さん、来年1位取れなかったら何か考えてます？じゃあなんか新しい修行をします。修行、CM になりそうな、使えそうな修行をします。